トリエ496です。このチャンネルは旅をテーマに動画を作成しています。よければチャンネル登録よろしくお願いします。それでは今回の動画はこちらです。桜咲く春の京都、3泊4日の旅。まずは二条城編です。場内三脚を立てての撮影がこちらから禁止になってます。
京都の春満喫の旅はまだまだ続きます。次の動画のご視聴よろしくお願いします。そしてこのチャンネルがわからなくならないようにチャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。